うん、まそう。いただきます。中西コーチ、中西コーチ、中西コーチ、はい、おかしすぎる、はい、何してんの、え、何してんの、中西コーチ。いや、あの、ウィンブルドンが始まるみたいなんで、あの、ウィンブルドン優勝したら芝生食べるらしい。芝生食べすぎやろ、それ、はい、食べすぎやろ、それ。いや、あかんあかん、そんな食べたら。え、あ、ダメなんですか。しかもこんなところで何してんの。失礼しました、はい、ということで、はい、ウィンブルドン優勝予想、はい、はい、中西コーチの推し選手は、はい、僕の推し選手はカルロス・アルカラス選手です。現在21歳という若手ながらも、あの、この間の全仏オープンも、あの、見事優勝して、なかなか勢いのある選手かなと思います。フォアハンドのスピン量がすごいのと、あとフットワークがかなり、いいですので、まあ、どんなコートでも多分走り回ってボールを返球できる、攻撃もできる、結構どんなコートでも強い選手かなと思います。ぜひ皆さんも、あの、アルカラスにしなーっつって。食べ過ぎ食べ過ぎ。